見とれたよ。遠くにいてもその香りが僕を捕まえる。 Run away、 知らないうちに君を思うたびにこぼれてくる笑み隠せない。もしも偶然に君に会えたら、スキレット素直にちゃんと伝えたい。恋の際君が胸ならず、今日のため準備した言葉も恋の際君に届くまで、ただの思い出にして終われはしないよ。 I will forge you my love。皆さんこんにちは、トレースです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、簡単に説明させていただきます、はい、先ほどもですね言ったと思うんですけども、僕たちアクターズスタジオというところから来ました。来ました。簡単に言うと芸能養成所なんですけれども、はい、卒業生は誰がいますか。そうですね、西島貴博さんのトリプル A のですね、今大活躍中ですね、はいはいはい、あと三浦春馬さんだったり、三浦春馬さん、あとドーベルマンインフィニティのねスウェイさんだったり、ね、スウェイさん結構いろんな方いますね。フライヤーさっき配らせていただいたんですけれど、はい、まあ、それのなんか裏面っていうの中の方に中開いていただくといろいろ卒業生書いてるので、もらってないという方は終わった後にね声かけていただければ、そうですね、お配りするのでよかったら声かけてください、はい、で僕たちはですね、さまざまな場所でライブ活動などもさせていただいておりまして、はい、札幌ファクトリーさんでもライブをさせていただいてます。そうですね、次が8月の21日月曜日に、月曜日、はい、18時からやらせていただきますので、はい、僕たちねツイッターとかもやってますので、そうです、 TRAC トレース、もしくはアクターズスタジオで検索していただいたら出てくるので、チェックしていただけたらなと思います、はい、思います。で僕たち次の曲で最後の曲になるんですけれども、大先輩の、はい、西島貴博さんがね、はい、アクターズスタジオにいた頃からやっている止まらないという曲があります。止まらないという曲、それはみんなで楽しんでできる曲なのでね、よかったら手拍子とかもらえたら最高です、ね、今日これ最後の曲なんです、僕たちのステージアクターズスタジオで、なのでねもう楽しんでもらってね、盛り上がって最後終わっていただければと思うんですけれども、自己紹介忘れてましたね。そうです、自己紹介ですね、はい、神宮寺大成です、よろしくお願いします。ありがとうございます。カズナリです、よろしくお願いします。すごいね。ケントです、よろしくお願いします。はい、ユシです、よろしくお願いします。じゃあね、早速いきますか。それでは聞いてください、止まらない。
話生まれてこの方恋愛だけは面倒だったんだ流れ着いた肉体関係でいつも満たされたパラダイス朝も昼も夜も夢の中まで離れない積み重ねたプライドなんて崩れてくだけ止まらないこの衝動も君の存在があるからで歪んだ愛の形どこか君に届け詩人が話してたようにまさに歴史は繰り返される心に嘘はつけない悩め恋するならパラサイ止まらないこの衝動も君の存在があるからで歪んだ愛の形どうか君に届け揺るげないこの感情を忘れようなんて思わない出会えた愛の奇跡抱きしめて生きてく You gotcha ありがとうございます。僕たちトレースでした。ありがとうございました。ありがとうございました。それではね、出演者の皆様、集合。気をつけてね、階段ね。これで全員集合ですね、はい、じゃあまず健太君じゃあ締めの挨拶をですね、それではですね、今日は見ていただいてありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。この後ですね、ライブのじゃ、告知をですね、はい、したいんですけども、次のライブがですね今日です。今日ですこの後ですね、この後夜6時から僕たち自分たちのスタジオ、いつもレッスンしているスタジオがですね、中央区南2条西3丁目12の2にですね、トミービルっていうビルがあるんですね。そこの地下1階でですね、今日スタジオライブがありますので、もしね、初めてで見てみたいよって方いらっしゃいましたらですね、はい、声かけてください、はい、いらっしゃいましたらぜひぜひ声かけてください、ね、この後6時からお待ちしております。はい、はい、そして他はありますかね。ゴールドストーンさん、あとですね、小樽ゴールドストーンさんでですね、小樽のゴールドストーンライブというのがですね、18日にあります。そちらもね、ぜひぜひ来ていただけたらななんて言ってますけども、全員ツイッターやってます。ツイッターやってますのでですね、はい、ぜひフォローなんてしていただけたらなと思います。すいません、長くなってしまいましたね。じゃあ、はい、もう一回締めましょうか。じゃあ、はい、それではですね、最後まで見ていただきありがとうございました。ありがとうございました。アクサズスタジオ北海道本部スターゲートでした。